チーズ。はい、豆乳。あ、待ってください。はい。久保田さん。はい。いきます。はい。いいですか。もう垂らさってます。いきます。豆乳。やめとけ。豆乳。やめとけ。いきますか。どの辺に行きます。知らないっす。上が。言っとくけどまだ動画撮ってるから。あ、いや、いいよ。よーし。あ、まあいいや。伸びる。次には解けない。